11月3日、灰原高塚にある八田烏神社で第五次御造営祭が執り行われました。神社の創始は古く、蜀日本義に慶雲2年705年に八田烏社を大和の国宇田郡に祀るとの記述があります。約1300年前に神社は存在していたことになります。御祭神は竹津海の御事と申します。この神様は神武天皇統制の折、熊野の山中で一行が難儀されている時に現れ、道案内をして無事大和へと導いた三本足のカラス、すなわち八田烏の化身であると伝えられています。境内の東方には二の鳥居越しに古事記日本書紀に出てくる稲瀬山の美しい姿が見えます。当日はお天気に恵まれ、早朝より皮膚地区の法の川沿いには宝船高砂とおみこしが担ぎ手の皆さんやおちごさんたちに囲まれ出立を待っています。宝船高砂にはご夫婦そろってのご長寿を祝い、森田さんご夫妻が乗られました。おちごさんに引かれて宝船が出立しました。続いておみこしが出立します。一行はゆっくりと神社に向け進んでいきます。第五次御造営報告祭が始まりました。始末の儀、報告祭前に皆さんお祓いを受けます。宮司の一杯を持って報告祭が始まります。会費の儀、本殿へと続く長い階段をしずしずと登っていかれます。御扉が開かれました。献銭の儀、兵士と水玉の蓋が開けられました。宮司による報告祭の祝詞と奏上です。森海宏造営委員長が祭文を奏上します。家計幕府勝ち越し八田烏の大神の御前に宇治本の皆様に代わりまして、森海宏上々しく謹んで申し上げます。宮司玉串奉天、関係者の皆様の玉串奉天が続きます。鉄線の儀、兵碑の儀、最後に宮司が一杯され、竣工報告祭が終了しました。境内に賑やかな太鼓の音とともに
岐阜高塚池上地区の内子さんに引かれた宝船が入ってきました。岐阜青少年会の皆さんに担がれ、おみこしも入ってきました。威勢よく境内を練り回ります。力強くおみこしが差し上げられました。おちごさんが揃ったところで記念撮影です。上等式土打ち式が始まりました。主罰の儀、宮司一杯、行進の儀、工事に関する神様、この土地をお守りになる産砂の神、あまたの神様のご加護により無事竣工できたことへの感謝の心をお伝えすべく、ひもろぎへお招き申し上げます。そのように祝詞を奏上されました。山本棟梁による祭祀奏上です。祝杯の儀、用材改めの儀、墨打ち、墨付けの儀、ちょんなの儀、やりがんなの儀、土打ちの儀、棟梁の潜在等、漫才等、英英等の掛け声に王と答えて土を振り下ろします。おちごさんたちの土打ちが始まりました。ありがとうございました。宮司玉串拝礼、森会造営委員長の玉串拝礼です。竹内宇田市長の玉串拝礼に続き、ご来賓並びに八田烏神社役員造営委員皆様の玉串拝礼です。鉄線の儀、兵士、水玉の蓋が閉じられました。昇進の儀、降臨されていた神々が元の御蔵にお戻りになりました。宮司一杯を持ちまして、上等式、土打ち式が取り納められました。お直りください。宮司のご挨拶です。八田神社宮司福井の吉典と申します。高いところから失礼いたします。この度は、八田烏神社第5次ご造営に、並々ならぬご協力を賜りまして誠にありがとうございました。八田烏神社は神武統制の導きをした八田烏をお祭りしています。信仰心の厚いこの里におられる氏子崇敬者の皆様に長きにわたり受け継いでいただき、今日に至っておりますことに深く感謝申し上げます。ありがとうございました。
森会造営委員長のご挨拶です。本日八田勝神社第5次合同営式典にあたり報告祭並びに上等式をご案内いたしましたところ、良い天候に恵まれ開催できましたこと大変嬉しく思います。ご来賓の皆様へのお礼の言葉と、氏子出氏子の皆様、そして崇敬者の方々のご奉仕を賜り、今日の日を迎えられたことに対し感謝の言葉を述べられました。松岡建設委員長より工事報告がなされました。八田ガラス神社第5次御造営におきまして、松本常在委員長が会計報告をされました。繰越金、この度のご造営に多大なご協力をされました松本河原店さんと浜岸土木建設さんに森会造営委員長が感謝状をお渡しになりました。ご来賓として竹内宇田市長がお祝辞を述べられました。八田ガラス神社の御造営式典、そしてまた竣工式、本当に心からお祝いを申し上げさせていただきたいと思います。続いてロート製薬会長山田邦夫氏がお祝辞を述べられました。かつ大阪に行われましたこと、本当に喜ばしくおめでとうございます。皆様お待ちかねのごくまきが始まりました。それではどうぞ。本日の締めくくりに桑谷稲佐地区連合自治会長のご発声で万歳が参照されました。万歳万歳万歳、ありがとうございました。境内の小立ちを抜け神輿が帰っていきます。第5次御造営を終えた八田ガラス神社は神代から続く歴史の中の新たかな一歩を再び歩み始めました。秋が深まり冬の訪れを感じさせる11月20日、子どもたちが家族に感謝の気持ちをはがきで届ける、今ありがとうを伝えよう家族へ感謝プロジェクトの表彰式が農林会館で開催されました。奈良県モラロジー協議会主催のこの取り組みは、子どもたちがありがとうというテーマについて考えることが家族への感謝の心を育むとともに、自己の存在について考え認め生きる力を身につけることにつながると開催されています。同日同じ会場で大王地区まちづくり協議会主催の第2回ミニ文化祭、我が地域自慢祭でにぎわっていたので覗いてみました。会場に威勢のいい掛け声が響きます。石焼も焼きのて、思わず熱々の焼き芋に皆さんの注目が集まります。地元の新鮮野菜、米ぬかクッキー、卵の塩焼きなどなど、農産物コーナーをはじめ、館内では健康チェックコーナー、作品展が大盛況です。
ンとのクラシックコンサートではバイオリンとサックス、少し珍しい組み合わせの心地よい音色が響きます。ジャグラーミゾンさんの大迫力の大道芸パフォーマンス。OK、それでは皆さん、なんとこの状態で両手を離します。大技行きますね。OK。笑ってる方、やってみてください。最後スーパーキャッチ、拍手をお願いします。思わず歓声が上がっていました。今回2回目の開催となった文化祭、自分たちの住む地域にどんな人が住んでいるのか、顔と顔を合わせイベントを通じてつながっていきたいと会長の高見さんはおっしゃっていました。館内では表彰式の受付が始まりました。家族へ感謝プロジェクトは宇陀市の小学生3年生から5年生を対象として家族への感謝の気持ちをしたためたハガキを募集したものです。応募作品667名の中から市長賞をはじめとする特別賞9作品を含む優秀な作品45名が選ばれました。今回はその表彰式です。菅間副代表から開会の言葉が述べられます。開会をいたします。大和宇陀モラロジー事務所太田代表の主催者挨拶です。皆さんの家族のほのぼのとした状況が伝わってくる、ずっとその感謝の気持ちを持ち続けてくださいとおっしゃっていました。公務多忙の竹内市長の代理で福田宇陀市教育長の挨拶です。それがまた社会によって家庭によって教育の芽が出て学校によって教育の花となる、そして社会に出ることによって教育の実が結ぶ、人間形成の原点も家庭教育にあると、親から子へ愛情のリレーをしましょうとお話しくださいました。特別賞の表彰です。まずは市長賞です。高山モラロジー研究所賞です。あなたの作品は家族へ感謝プロジェクトにおいて優秀と認められましたので、これを賞します。奈良県モラロジー協議会会長賞です。おめでとうございます。教育長賞です。おめでとうございます。審査委員長賞です。続いて優秀賞の表彰です。おめでとうございます。
西小学校の山崎先生から審査委員長の講評がありました。人生の節目に改めて家族に感謝することの素晴らしさと、会場の子どもたちに心豊かな大人になってくださいとお話しくださいました。特別賞受賞の子どもたちによる作品発表です。おばあちゃんの料理はとても美味しいです。一番おいしいのはおかえさんと私です。コロナの時、しんどい時、私を頼ってくれてありがとう。いつも私たちのことをいろいろしてくれてありがとう。私はお母さんの子供に生まれてよかったよ。4人もの子供を育ててくれてありがとう。一番嬉しいのはおばあが生きていてくれることです。ありがとうございました。もう一度拍手を。ありがとうの心と題して中山佳代子講師のお話がありました。中山講師は奈良県モラロジー協議会の社会教育講師として各地で講演をしておられます。また PTA を通じて学校教育にも取り組んでおられます。ありがとうの反対語は当たり前。普段何気なく過ごし当たり前になっている家族に対して改めて感謝することの素晴らしさをお話しくださいました。そしてもう一点、おめでとうはありがとうの日。誕生日や入学式、人生の特別な日があるのは皆さんが家族の愛情に包まれて育ってきた証です。そんな家族に感謝の気持ちを伝える日にしましょうとおっしゃっていました。立冬を迎え、これからが冬本番。そんな寒い一日でしたが、照れくさいけれど伝えたい感謝の気持ち、そんな子どもたちの家族への温かい思いあふれる作品に、心温まる一日となりました。11月20日から27日、灰原萩原のホワイエベールで、宮川恵子ポーセリンドール展が開催されました。作者の宮川恵子さんは灰原茜台一丁目に在住で、20年来朗読ボランティアや影絵などを通じた交流の中で、市が開いていた陶芸教室に3年間通われ、終盤に習った洋風人形に心を惹かれ、5年ほど前から人形作りを始められたそうです。今回の個展はピアニスト藤村久美子さんの呼びかけで実現したもので、大人のメルヘンの世界を遊んでいただけたらと話されていました。
全宇田が泣いた CM 総制作費6,015円。松塚建設。ソーラー発電。新築住宅。リフォーム。耐震補強も取り扱っております。松塚建設。